さあ、あと10秒で情報が解禁されます。さあ、もう行きましょうか。さあ、何が来るんだ？何が来るんだ？なんだ？来ないのか？どっちなんだ？来たー！ラプンツェルチャーム、ジャスミンチャーム？ これが目玉か。ちょっと待って。ヘンリーはまあ予想当たって。まあ予想は当たったけどさ。これは、ちょっとどうする案件じゃないですか、これは。マジか。これはやったな。これはやったな。とりあえず、ラプンツェルチャーム、ジャスミンチャーム、ヘンリー、コンサス、パロット、忍者ドナルド、パステルフランダ、エリオット、ワート、ジョン、アースラ、フラワーということで。いや、パステル、アリエルの方来たよね、せめて。いや、予想してたのは、まあ、ヘンリー、コンサス、パロットは来るでしょうって言ってて、パステル、フランダー、まあ、その辺も来るんじゃないかって予想してたけど、にしてもよ、だよな。しかもこれさ、おすすめにするならコンスタンス左に入れないっていう思うんだけど、ヘンリーおすすめに入るかみたいな。マジか。で、まあ、一応これ動画撮ってるんで、まあ、いろいろ言ってくんですけど、まあ、とりあえずちょっとコメント見えないようにして、ここで、はい。まあ、セレクトボックスが来たと。おすすめ積むは、まあ、コンスタンスかな。かっこ初復活。ああ、いないな。一番強いのもしかしたらワートかもしんないよな。おすすめ積む、コンスタントとワートぐらい。他は弱いよな。まあ、ジャスミンチャームもそんな。まあ、ラプンツェルチャームもジャスミンチャームもさ、まあ弱くはないんですけど、微妙っすね。微妙。で、引くべきかはもう、ちょっとよくわからんけど、フル案件でいいと思います。はい。ですね。引く価値はないかなと。まあでも初復活がヘンリー、パロット、コンスタンスがいるんで、初復活積むが、欲しければ行くのもありかなと。そんな感じかな。そんな感じです。で、一応常駐積むがアースラー、ワート、ジョン、フラワーって常駐やったっけ？で、エリオット、なんで5体かな。で、期間限定がラプンツェルチャーム、ジャスミンチャーム、ヘンリー、コンスタンス、パロット、忍者ドナルド、パステル、フランダですね。はい。まあ、こんな感じかな。個人的な感じで言うと。まあ、皆さんが引くかどうかっていうのは、まあ、多分コメントでダー流れてたと思うけど、多分みんな引かないんじゃないかなと。みんなスルー案件と言っておりましたんで。超が変。もういいんだよ。変換変えるのめんどくさいんで。そうなんすよね。ちなみに自分、セレクトボックス、これ全部完売してる説。してない！してない！あ、こう、そうか。びっくりした。
びっくりしたー。そうか。これサブアカだった。そうなんすよね。なんで、まあ、ちなみに今、メインアカ、編みましたけど、完売しておりました。まあでも、結構、新ツムとかでガチャ引いて、皆さんコインないと思うんで、まあ、コイン貯めてもらっていいんじゃないかな。でもね、コンスタンスはね、やっぱいいと思います。コンスタンスはね。ツム的に、絵も、イラストも可愛いし、演出もいいし、個人的にはコンスタンスはおすすめ。だけど引く人いないよな引く人いないよなっていう感じですね。はい。で、これ、あ、そうだ、期間を見たいんですけど、8月15日、日曜日10時59分までということで、で、その後ね、多分またピックアップが来ると思います。はい、ピックアップ。まあ、ほぼほぼこれで、てかもう、ほぼ決まったね。決まってるよね、これで。流れは。まあ、また、そのスケジュールの動画も出しますけど、はい。まあ、次は、まだ第2弾のピックアップ絶対45万引かなきゃいけないんで、第2弾、ピックは月付けなんで、コイン稼ぎして貯めておきましょう。引き続き。あとはもう第2弾が激アツだということを祈るしかない。ガチで。もうそれしかないんだよ。もうそれしかない。うん。で、いいと思います。なんで、セレボは、ドスル案件ですね。超ドスル案件です。皆さん。間違って引かないように。コレクション要素はあるかもしれんけど、まあ、性能的にはそんないいつもいないんで。そんな感じでよろしくお願いします。以上でね、まあ、動画用のお話は、これで終わります。はい。皆さん、ありがとうございます。チャンネル登録ありがとうございます。はい。来たね。とりあえず、セレボは来ましたね。ちなみになんかさ、ここの、更新されてないかな。サマーパーティー何も更新されてない。ハートいらないからハート受け取ってねえ。あとは8月17日に11時からミッション追加されるんで、これの報酬も気になりますね。はい。